危なっほんともうよそ見絶対できねえじゃん若干恐怖すら覚えるからいきます。マジか。あっちうまいな。そう割り慣れてる。全然くっつかないね。油をね、なんかそういう手入れしてたかって染み込なんかあれなんだ。なんかね、野菜くずをね、油でガーって焼くんさ。どういう作用が起きるか全然わかんないけど、だからじゃがいも薄切りにしたやつ